で、
そうなっちゃうんだ。20分だったら25分だったらこのままの感じですか。何分だったっけ。確かちょっとなんかメールに書いてます。ないかなんかね。あとはどっかのベースソロを削っちゃう。ワンコーラスずつでもなんだっけ、幼は1回ずつで1回ずつ。幼場のベースソロなし。なんかプログラムでしたよね。ありましたね。宮城あったありました。これか。あ、これ打ち合わせ。タイムスケジュール。これタイムスケジュール。これはララポケット出場者の皆さんへ。なんか一通り入ってきてるんですね。宮城2024富士山出演バンド。載ってます。もう載ってます。オリオンスケア長井市長バンバ広場百貨店ビートクラブララポケットが、俺ら最後ですね。そう最後じゃない。20分です。16時35分から16時55分。今のベースだと3曲で終わっちゃうから、準備がもし例えば3曲でやるか。3曲ですか。極論言うと早く終わっても怒られるわけです。人に迷惑かけることはないですよね。3曲か。3曲にしといて4曲用意しといて早く終わっちゃったら1曲だけ用意しておくんですか。3曲メインの4曲曲順をまた変える3曲。そうですね。荒木さんのは最初から。みんなベロトーク。3人でも1曲だ。6分とかなっちゃいますね。
今終わりそうになった。はい、今終わりそうになった。はい、そうでしょ。あ、俺がここのコードって普通にあれです逆循環でやってるんですか。さあ、最後のでででのところのそれとも最後の4小節。これ繰り返してるんです。C F B フラット G D フラットメジャーセカンマイナー行って、A フラットメジャー A フラットメジャー行ってF7 こっちディミニッシュだけど。じゃあここあれなんですね。D フラットのマイナー D フラットメジャーなんですね。D フラット2小節やって、2、5ってやる。そうそうそう。ベースを覚えちゃう。これが下がってくるよ。A フラット。焦るより3曲決めて3曲で。